いい女になろうぜ。もうバレちゃったかな。何してるかバレてるかな。私は今リアルキャンプをしているような気持ちです。てか、校庭でキャンプしてます。焚き火の時間。真夏の夜、アイナと恋のチルアウト。一回勢いで聞いてみるのはありじゃない？ねえ、これって付き合ってるの？このセリフかまされたらもう、イケメンやったら、付き合おうぜって言ってくるかもしれんし、恋って楽しいね。見極めていこう。いい女になろうぜ。強い女に。